京都大学原子炉実験所助教小出博明さんに伺います。小出さん、こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして東京には近藤さんです。あ、よろしくお願いします。はい、こんばんは。よろしくお願いします。小出先生、はい。福島第一原発の1号機から3号機で今日格納容器に窒素を入れているこの動きが一時止まったという話です。はい、で窒素は水素爆発を防ぐために入れているものだということですから。そうですね。つまり水素爆発の危険性ってまだあるってことですか？高くはありませんけれども、はい、可能性としてはあると思います。はあ、そのことを分かっているからこそ東電は窒素を入れ続けてるってことですね。もちろんです。はあ、でも逆に言うとそんな水素爆発の危険性がゼロになっていないにもかかわらず、例えば川内村などに人が帰っていくことを進めていくっていう政策もありますよね。もともと間違えているのですね、今の日本の国のやっていることは。そうですよね。はい、あの猛烈な汚染地帯で、そこに人々を返してしまえば、日本の法律が今まで決めてきた1年間に1ミリシーベルトという被曝の限度が守れなくなってしまうわけです。もうそれを承知で国が帰れと言ってるわけで、国が法律を率先して破ってるという形になっています。はい、その動きが、まあ、今も続いているわけです。はい、そして全国的な春の嵐なわけですけれども、はい、これが原発にも影響を与えておりました。でな、ニュースでお伝えした通りなんですけども、今回は40分間使用済み燃料プールを冷却するポンプが一時停止したということです。はい、これね、40分というのがもしもっと長引いてたらどうなるんですか？まあ難しいですけど、その使用済み燃料プールというプールの底にすで、に燃え尽きた使用済み燃料というのがあるわけですけれども、燃え尽きたということはつまりたくさん死の灰が溜まっているということなわけですから、プールの中に死の灰がたくさん溜まっている。はいはい、ですから発熱をずっと続けているわけで、仮に冷やすことができなければ、プールの水が沸騰して水がなくなっていって燃料が溶けてしまうということにつながっていくわけですね。でもまあどのくらいなのかな、ちょっと私は今すぐに分かりませんが、そのプールの底に沈んでいる使用済み燃料の量によりますし、そのプールの大きさにもよりますので、何時間ぐらい冷却が途絶えても大丈夫なのかというのは正確に私は分かりませんが、多分1時間2時間という範囲であれば大丈夫だと思います。いやでももっと何時間ということもあり得るわけでしょそうですね、あり得るわけですね。だから怖いのですね、事故というのは。で今回は東通り原発の1号機の話でしたですけれども、はい、こうした使用済み燃料プールで死の灰が眠ってるのは全国各地にあるわけですね。そうです、全ての原子力発電所にあります。で原発のリスクってよく地震や津波だけであるかのような雰囲気があると思うんですが、今回は風でしたんですね、元はといえば。そうですね、いろいろなことがあるんですね、本当に。昨夜は宮城県の女川原発でも同じように冷却ポンプが一時停止したということです。はいはい、ただこういうことってもしかして3.11以前にはあったんですか、なかったから知らなかったんですか、どっちですか？私はあったんだろうと思いますが、これまで電力会社というのは自分の都合の悪いものは隠すという体質でやってきました。一番私が驚いたのは、福島第一とか滋賀とかあちこちの原子力発電所で臨界事故が起きたということがあったのに、それすら隠していたというようなこともありましたので、はい、まあ、すごい組織なんだなとその時も思いました。そしてこれ大阪の情報なんですが、近藤さん、はい、東京にはこれ伝わってるかどうか知りませんけれどもね、はい、大阪市の橋本市長がある方針を明らかにしました。はい、それはですね、原発の安全性などについて専門的に検証する、まあ、独自の有識者委員会を設置しようとおっしゃってるんですね。うん、言ったら、まあ、
安全委員会のような組織ですわ。で、これを原子力村からお金を受け取っていない人たちで作るのもいいというふうに橋本さんが発言してるんです。東京ではまだ伝ってないですか、こんな話。そうですね。これはで原子力村から金を受け取っていない人たちで作るからいい組織だっていうわけでもないですよね、別に。まあでも最低限原子力村からお金を受け取ってない人でないと信用を多く勝ち取れないっていうのは今あるんじゃないですか。でもそんな人どんだけ派のか知りませんけど、専門家で。いや、僕はなんか要するにこういうふうに、作る意味っていうのがもう一つよくわからないんですけどね。金を受け取ってない人たちがいるから作るわけでもないわけでしょどうなんでしょう、小出先生はこの方針を切ってどんなふうにお感じになりますか。一体何をどうしたいのか私にはよくわかりませんでした。特別何の権限もあるわけではないと思いますし、安全性を考えるといっても、はい、絶対的な安全なんてのはないのですね、もともと機械ですし、はい、人間が動かしているわけですから、どこまで我慢できるかというそういうかなり社会的な判断を求められてしまいますので、それが政治に絡め取られていくということになると気持ち悪いなと私は思います。つまりその金をもらってない人たちなんだから、はい、きれいな委員会なんだからその人たちが決めたことだから OK なんだという論理も成立しやすいですよね。そうですね。そうなると余計怖いですね。今までは原発を抱えている自治体、福井県や新潟県などがこうした委員会を持っていたんだそうです、はい、今までその立地している自治体以外ではこうしたことってなかったわけですね。そうですね。でつまりその今地元ってどこまでなのかっていうのが一つの大きな議論になってますよね、はい、だから、まあ、大阪も一つの地元として声を上げるべきなのか、それにだったら責任を持たなきゃいけないというのが多分橋本さんのお考えなんだろうと思うんですよ、はい、しかしながら原子力村から金を受け取ってない人って私なんかもすぐ、あ、なんか小出先生やんかって小出先生しか浮かばへんやんかなんて私は思いましたけども、例えばこんなところからですね声をかけられたら、橋本さんから大阪の、まあ、安全委員会のような組織、小出先生入ってくださいなんて言われたら、小出先生は何てお答えになりますか。難しいですね。私はもともとその行政組織が作る委員会というものには加わらないということにしてきたのです、はい、結局あの行政のアリバイ作りに使われてしまうということになりますので、これまで一度もそういうところに行ったことはありませんでした。ただし今水野さんおっしゃったように大阪も地元だということであればまさに私はそうだと思いますので、まさに地元ですか大阪も、はいはいはい、そういう場所できちっとした科学的な議論をするということは悪いことだとは思いませんので、まあ声がかかってきているわけではありませんけれども、まあ、その時にまた考えさせてください。多分私は受けないと思いますが、つまり政治に絡め取られはしないか、はいはい、本当に純粋な科学的な論議がどこまでできるのかというのは非常に難しいというのがご経験からあるわけですね、はいはい、じゃあこの地元という論議で言いますとね、今、はい、京都府滋賀県という話出てきてますが、今大阪も地元だとおっしゃいました、はい、小出先生の地元という定義で言いますとどこまでになるんでしょう。もう日本中どこでも地元だと私は思います、福島原発の事故が起きた時には、はい、もう福島県、栃木県、群馬県、宮城県、茨城県、千葉県、東京都、埼玉県という、まあ、そういう広がりで、放射線の管理区域にしなければいけない汚染が生じているわけですから、もうまあ、それで日本に54基の原子力発電所がある、うん、そうなればもうどこで事故が起きるかもしれないわけですし、そうなれば安心なところはどこにもないということだと思います、はい、どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。京都大学原子炉実験所助教小出博明さんに伺いました。